ですね。伊能自由学院高等学校ゴールデンベアー A。 伊能自由学院高等学校ゴールデンベアーズ A です。去年一昨年と連続優勝してますね、はい、ここはもう常に優勝候補の筆頭なんですね、はい、技のバラエティさ、それから力強さ、これは今日本ではここの中では最高のチームだと思います。オープニングからどんどん大技決めてきましたね。そうですね、この同時性、そしてこのつま先がきちっと伸びているところ、はい、惜しいですね。うまいチーム、優勝するチームというのは指先、足先までが綺麗ということになってきますね。何度もそうですけれども技をきちっと決めるという部分では、はい、やっぱり揃ってなければいけない、またそれをうまくやり遂げるというのは難しいですね、それからああいうバスケットコースでも同時期に上げて同じ時間帯で下ろすというのはとても大変難しいことだと思います。先ほどのパートナースタンス部分の出場したことが少し影響しましたか、ちょっと微妙に揺れてますね。普段はここまではね、はい、チームとしてですね大変力があるもんですから、こうしたパートナースタンスをミスるっていうことが少ないチームなんですね、ちょっと今の惜しかったですね。いわゆるチェアという、技をしたんですが力は及びませんでした。一度失敗をしてしまうと少しこう影響するのも、やはりプレッシャーがかかると思いますね、だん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 焦ってきて微妙なそのタイミングのズレというのが目立ってきちゃいますよね、ここで落ち着いてもう一度取り組んでもらいたいです。フルストレッチ、そして回転してフェードキャッチですけども、この技を女性がやるというのは大変な技ですよね。そうですね、予選の時にはですね大変みんなうまくいってたんですけども、伊能自由学園ゴールデンベアーズ A の演技でした。優勝候補チームだけにちょっと惜しい面もありましたね。そうですね、こんなに崩れるとは誰も予想しなかったんではないかと思いますね。